こんにちは、ゆかりです。今日は、個人売買でめっちゃ安なカメラを手に入れたので、そのお話ししたいと思います。私の中ではね、安かったかなって思ってます。ジャンクとは書かれていないものだったのでね。で、先日、バルナック型のね、キャノンのを買った時に、お話をしていたんですけれども、個人売買ではやっぱりプロのメンテナンスを入れるっていうのは第一条件かなと思ってるんですね。ただそれはあくまで運万円以上のもの、私の中では運万円以上と決めてるんですよ。なので何千円ですね、まあしかも5000円以下は楽しく遊べるカメラであればいいなと。はい、若干シャッタースピードが狂っててもいいのかなっていう感覚で購入をしています。はい、で、いろんなカメラを購入してなんとなくカメラ沼やらレンズ沼に入りかけている。いや、もう入ってるぞっていう感じかもしれないんですけど、これも写真力を上げるための勉強の一つだと。はい。いろんなカメラを使っていろんなカメラの特徴を知ることによっていろいろ学べることがあるからっていうふうにフォトライブのね中田さんにアドバイスをいただいて、はい、自分のお小遣いの範囲で買って楽しめるレベルのものを今回探していたんですね。でそれがたまたまいい感じで個人売買で見つけることができたので購入してみました。で、何を購入したかっていうと、なんと取扱説明書付きとかですけど、これ、コシナの CT1EX 28-200mmF3.5-5.6 のレンズ付きでした。はい。コシナさんって長野県のね、カメラメーカーさんなんですよね。長野市の方ですかね。はい、北の方なんですけれども、実はフォトライブの中田さんにお話を、コシナっていうね、お話を聞くまでは私全然知らなかったんですよね。なんで、そんなね、会社があるんだったらぜひ使ってみたいななんて思って、チロチロこう個人売買のサイトをね、見ていたときに、見つけました。この方あれですね、譲ってくださった方、結構あれかも、1989年5月7日日曜日3時50分に買ったよって書いてある。すごく大切にされていたのかなって思います。へえ、こんなちょっとこれって意外とあれなのかも、レア、すごいですね。こんな感じです、こんな感じ、こんな取説ですよね、これね、多分、はい、がついてます。で、肝心のカメラはというと、ちょっとね、今開けたばっかりであれなんですけど、結構あれだな、一生懸命使って自由運転かな、なんか使った跡がこうちょっと光ってますね、はい、ありますけれども、使われてる感じ、なんか大事に使われている感じですね。はい、この子です。ちょっと綺麗にしてあげたらなんか磨きがかかるような気がしますね。
もっといい感じにオーラを放ちそうでね、はい、これがボディですね。しかもストラップ付き、嬉しいですね。そのまま使える。ちょっと長さ調節はしないとな長いぞこれ、ね、私多分このくらい、このくらいで十分だね。あ、この分長い、よいしょ。とあとはレンズが、はい、28-80mmF3.5-5.6 マクロですね。ちょっとどこまでのマクロになるのかわからないんですけど、綺麗ですね。はい、まあ埃とかはしょうがないですけど、うん、レンズもいい感じっぽいですね。はい、おキャノンさんとは違うところに赤点の位置が、山も多分これ掴みやすいんじゃないですかね。結構明るいですね、ファインド。よかった。1/30。あまり細かいことわからないんであれなんですけど、とりあえずシャッター動く、はい、ですね。ちょっとこちらのね、取説を見て学んだ後、写真撮影してみたいと思います。なんか楽しい、なんか仲間増えた感じ、はい、うん、これこのままちょっと綺麗にね、外観してあげて使っていこうかなと思います。この、まあ、仮にねシャッタースピードが遅いとか不具合があっても、この子の特徴として、はい、今回は捉えたいと思います。まあ、あまりにもいけなければメンテナンスをお願いできるところがあればするかもしれないんですけどね。はい、今回のカメラは実は5000円以下で購入しているものなので、ちょっとね、プロのメンテナンスまでの費用はちょっとかけられないかな今のところ。はい、そんなわけで、じゃあこちらで撮影してみたいと思います。ちょっとしばらくお時間くださいね。あと使い方というかね、このカメラの紹介しっかりしてみたいと思います。今回ね、皆さんにお尋ねしたいことがあります。この購入したコシナのこの子に初フィルムを何にしようかなっていうのを悩んでるんですね。候補は実は4つあります。1つ目はカラーネガのカント100のこれ、業務用これですね、はい。2つ目は感度400のトライ X モノクロフィルム、はい。で、3つ目はモノクロのイルフォードデルタの100。なんかぶっ飛んでますよね。まあまあ気にしないで、ね、はい。最後の4つ目は E100 リバーサル
さあ皆さんならこのカメラにどのフィルム入れて撮影したいですか。実は悩んでいて決めかねてるんです。ぜひ皆さんだったらどうするのか教えていただきたいと思います。というところで今日は終わりたいと思います。コメント欄にね教えてください。よろしくお願いします。ではまた、バイバイ。